スズですよ。こんにちは。あなた、私は、というわけで早速なんだけど、まずは、はい、次元種狩りならミスティルに任せてほしいです。アカデミーのマニュアル通りにすれば良いです。ええ、そうね。基本的には Z キーを同じ向きの、より効率的に移送力を使う方法を教えるの。スキルを使用すると基本攻撃とは異なる別アクションができるわ。うう、実戦で使うのは初めてだけど頑張るですよ。レベルアップ時に獲得できるスキルポイントを使用するとスキルを習得できます。スキルは通常の攻撃よりもはるかに強力な上、基本攻撃をキャンセルして発動することが可能です。通常攻撃とスキルを組み合わせてコンボを試してみましょう。スキルレベルが上がると空中での発動やスキルキャンセルなど特殊機能が追加されたりします。通常時には攻撃スキルとしても使えるけど、クールタイムが長いから注意しろだって。もしかしてマニュアルを全部暗記してるですか。すごいです。潰れちゃえ。そう、これは高度かつ過酷な訓練によって頭の中に叩き込まれた知識よ。それにしてはさっきから髪を抜く音が聞こえるですけど、今何を読んでるです？次元種が、気をつけて。 B 級は C 級以下の次元種の召喚に統制が可能な指揮官クラスの次元種よ。盗撮しているやつさえ倒せばこの辺りの次元種は力を失うはずよ。これで最後だから頑張って。キーを押すとインベントリ画面を開くことができます。